聞いていただきたいと思います。あ、参りましょう。ナスとカボチャが喧嘩をして、そこに夕顔が仲裁に入るというね、もう大麻の幻覚のような
それがもう古典芸能のすごいところでね、お互いにやってればもう本番であとはやるだけで、ね、もう優勝は人の初戦がお上手だから踊りやすい、踊りやすい、さっきのアイブヨに比べたらもうここはもう古典の時間でございましてね、もう上品なコーナーそうですね、下品な人に上がってましたから大丈夫です振り幅の広さがこの公演の魅力です。続いてこの煮上がりにねそれでは煮上がりジンクというね、賑やかな歌でございます。聴いていただきましょう。は
これが本当の姿ですよ。やっぱ相手が違うと上品な気がするね。そんな目を楽しんでいただけるわけでございますので、ね、ありがたいもんです。続いては節本会なる、これも賑やかな歌でございまして、おめでたい歌でございますね。何がめでたいのかと申しますと、もう歌詞の中にめでたいなめでたいなと言葉が出てきますから、ね、とめでたい歌なんだろうなと。あとよく意味が分かりません。分かんないんですか。まあそんな歌でございます。節本というね、節本会が聞いていただきましょう。はしし
Thank you.